はい、こんばんは、ナショメラです。今日はですね、ライトンのホワイトスネーク究極、これ新降臨がやってきましたので、これに挑もうと思います。まあジライアがね結構強かったので、これも結構強いような気がしますね。でいきなり中ボスの、オロチマルさん登場です。で今回はデスアークとディルロッテとテキーラとゼウスという、まあ、慣れた構成でいっております。どうすかな。レーザーは16,000-7,000、結構痛い。ちょっと角度つけすぎたかな。ハートが出ないな。ハート出ないと辛いんですよね、これ。出ないですね。これいつでボスが出てくるかわからないので結構やばい、ね、あ、これラッキーだな。ここでちょっと貯めたいね。けど中目はね体力が多くないので意外に貯めにくいんですよね。どこを残すかを今考えてるんですけど、ちょっとテキーラは位置取りが悪いな。あんまり下にいるとテキーラの火力が出てしまうので、逆に倒してしまう。毒が結構強いね。左側の2体を残しますか。これでも毒が結構痛い。どうしようかな。上の一体だけ倒したいけど、難しいね。ちょっとだけ角度をつけるぐらいかな。あ、ちょっとつけすぎたかな。まあ大丈夫か。でもちょっと削れちゃったね。さて、これでどこまで彼らが粘ってくれるか。まあ、ここは、状況によってはカットしますね。スケールダメなので。はい。というわけで、ちょっと倒しちゃったんですけど、まあ、それなりに貯められました。というわけで第3ステージですね。あれ、なんか、一見それほど大したことなさそうなステージだけど、どうなんでしょう。リドラが痛いのかな。だとしたらちょっと嫌だな。やっぱりリドラ痛いね、結構。どうすっかな。またハート出てないしな。次はボスのような気が。あ、でも中ボスの可能性もあるか。まあ、とりあえずアミチェは打っちゃってもいいんですよね。結構積極的にディルロッテは使ってた方が安全なことが多いです。にしてもあれだね、出ないね回復が。テキーラが悪い位置になったけど、まあ、それはちょっと気にしてはいられないですね。
とりあえず、ディルドッテが入ってるので、今のうちに、どんどん、あ、ここでボスか、なるほどね。そしてゲージは水色なので、3回かな。あー、これ火力がやばそうだな。配置的に見て。リドラとかが2体いるし、結構怖い。速攻を落としていかないと、死んでしまうかもしれない。うん、これちょっと積極的にいかないとやばいね。どういこうかな。悩ましいな。ゼウスのストライクショットを使わなくてもオロチマルは落とせそうだけど。あ、足らないか。痛いもんな。とにかく痛い。これで1回目です。でですね、ちょっとここで体勢を立て直したいですね。どうしようかな。まあ、次も倒せそうなんで行っちゃってもいいんですけどね。どうしようかな。次まで行っちゃうか。次倒しに行きましょう。次ゼウスのストライクショットである程度蹴散らして安全にして再度貯められれば勝ちが見えますね。で、この逸話の配置を見た感じどうですかね。左あたりにいるあのドクロさんを一体残すぐらいができれば一番いいですか。なんかいい角度の打ち方ないかな。でも重力バリアで止まっちゃうから、あんま変な角度ではいけないんだよね。まあ、これぐらいが関の山ですか。生き残ったか。耐久力があるな。うん。悪くないですね、これはね。ただ早めにこのドクロさんを減らしたい。じゃないと、回復が出ないときにやばいけどね。これでもあれだな、回復が出ないから結構嫌だな。まあ一体は倒しました。あー、これはね、ちょっと、ちょっと難しい。というか、これは、ちょっとパスですね。位置が悪い。お!倒せた!これラッキー。そして回復も出ました。ので、またここはちょっと、スキルためなので、カットしたいと思います。なかなかね、スキルため場面は、多くなりがちなんですが。はい、というわけでですね、まあ、筒がなく、溜まりました。ちょっと今悩んでるのは、どうしようかな。どうやって通過していこうかというのを考えてますけど。こいつで倒しちゃうと、ディルロッテが当てにくい可能性があるので、ディルロッテを一応巻いてから通過したいですね。というわけで、もう一回パスしていきます。どうだろう。
まあ全員に当てられるかな。当てられなかったらちょっとその時は考えましょう。はい、大丈夫でした。それでこいつで倒します。なるべくなら下に降りてきたいので、どういう角度で行こうかな。これぐらいかな。完全に降りきれませんでしたね。もうちょっと薄くてよかったですね。さあ、ここで最後のステージです。はい、なるほど、こんな感じですか。これはもう、これで、4体倒せれば最高ですね。ゾンビに届かないか。こいつが、これゾンビ倒しときましょう。身のために。はい、いい感じです。で、こいつは、弱点を露出させます。はい、こんな感じで。まあ、意外に、最後はうまくいきましたね。どうですかね、こいつはね、あれですね。まず意外だったのは移動床がない、ということです。新ギミックをなぜか搭載していなかったダンジョン。まあ、これはちょっと意外でした。ダメージオールもなかったですね。比較的おとなしめなダンジョンですね。あ、1個しか出てないか。ちょっと残念。はい。オロチマルですね。オロチマルなんていう名前なのに、なぜか女性なんですけど。まあ、最近はそういうの多いので。あまり気にはなりませんが、どんな能力なんですかね。強いのか弱いのか実はよく知らないんですけど、ちょっと見てみましょうか。進化ガス体で見ればいいかな。表示順を光に変えましょう。一応まずノーマルの状態はこんな感じです。バーティカル、バーティカル、でもアンチワープなんだね。まあ、アンチワープってのは、結構いまいちですね。はい。一応、じゃあ、ロックもしておきましょうか。あ、ここでロックできなくなっちゃったんだ。前までできてなかったっけかな。通常進化で、ゲージショット。なんだろう、ゲージのショットが何がつくのかわかんないのが、これ実は、まあ、ちょっと、これでダメージウォールとか重力バリアとかがつくなら結構使えるんじゃないですか。バーティカルレーザー L。育ててみないとわからないかな。これはゲージショット。ゲージショットの内容だけはね、すぐわからないんですよね。そして神化。素材が犬神とジライアと綱でなどがいりますね。4人か。で、拡散弾がつくと。こっちはゲージがつかないのでアンチワープのみ。まあ、神化はちょっと使える感じがあまりしないんです。通常進化の、この、何ですか、ゲージが何かによりますね。ロボットキラーだったっけ？ロボットキラーだとしたら、まあ、微妙ですけど。なんかロボットキラーっていうのをちょっとどっかで見たような気もしますね。はい。というわけでですね、何でしたっけ。ライトンのホワイトスネーク。究極でした。ご視聴ありがとうございました。